はい、こんばんは、島津です。ですね、ジョジョの奇妙な冒険、アイズ・オブ・ヘブン、ストーリーモードですね、前回の続き、そこからやっていきたいと思います。ジョリーン、俺は戻ってくる。この世のすべてをぶっ壊すために。消えたわ、光の中に。逃げられたか。その、あんたのことなんて呼べばいいかわからないんだけど、ひとまず父さんって呼ばせてもらうわ。今何が起きてるの？プッチンの能力が原因かと思ったけど、そうじゃないのね。時代と世界を超えてこの場所で巡り合うことになるとは。九条丈太郎。はじめましてと言うべきかな、丈太郎。もっとも、私が1988年のお前と出会うのはこれで2回目だがね。何？はやぶさ？プッチとか言ったか。てめえ、今奇妙なことを言ったな。俺がてめえとすでに会ったことがあるだと。知る必要はない。説明したところでお前には理解できない。プッチ、お前を天国に行かせるわけにはいかない。お前がこのケープカナベラルで必要としているものを与えるわけにはいかない。ジョリン、その天国とはこの世界の私が求めていたもののことを言っているのだろう。それはもういらない。私には不要なものだ。何？私が本当に求めていた天国は他にあったのだから。私はそれを見つけた。いや、彼に、我が友に見つけてもらったのだ。私は苦難の道を歩み続ける殉教者ではない。真実の道を得た天国の住人なのだ。私はあまねく世に知らしめねばならない。彼の生み出す真実の尊さを、素晴らしさを。なんだと。言っただろう、知る必要はないとな。我が友と天国のためにお前たちをここで全身全霊を込めて倒す。
物ぶってわけわからねえことしゃべくってんじゃねえぞ。あいつ言ってることがまるで変わってしまってる。新しい天国をたたえよ。オープンザゲーム。希望を失ってはならない。あとは回復する。運命に立ち向かう源と攻撃を課す。二人で行くぜ。危ねえぞ。人間の攻撃を克服しようとなるのは運命だ。私たちが共にとってのそれはジョースターの決闘だった。二人で行くぜ。気に入らない奴はとりあえずぶん殴る。この辺り？そう、そこだ。ここが一番。拳を叩き込みやすい角度。やれやれやれだわ。ちょっと、いいもん拾ったぞ。あと一回呼吸するうちに倒す。ストーンフィンガー。二人で行くぜ。二人で行くぜ。あと一回で行く。今までのプッチとは別人みたいだわ。説教の言葉がよく聞こえねえからよ。もっと大きな声でいいな。強いな、二人とも。夜空に輝く満天の星を見たことはあるか。すべての星々は互いに引き合うことで一層輝き、その光を増していく。お前は引力を信じるか。人と人との間にも引力があるということを。プッチ、何を言ってる。
お前たちには計り知れないことだろうが、私たちは真の天国に至る唯一の道に到達した。この世の全ての人類が真の幸福に導かれるための道、アイズオブヘブン。何？聖なる遺体の光に導かれるがいい、空城丈太郎。お前たちが遺体を全て集め終わったその時こそ、我が友の天国が幕を開けるのだ。楽しみにしているぞ、丈太郎。お前らが彼の作り出す真実にひれ伏す時を。どうやら今のやつは異変に巻き込まれているのではなく、異変を引き起こしている側の存在ってことか。やれやれ、真実だの上書きだの意味ありげなこと言いやがった。真実、上書き、仲間が敵になり倒したはずの敵が蘇る。真実の上書き。共鳴だ。近くに聖なる遺体があるようだな。手に入ったぜ。あと3個か。うわ、何これ。父さん、詳しいことは亀の中でさっきのジジイに聞きな。それと父さんってのはやめろ。おめえ俺より年上じゃねえのか。それ以外にどう呼べばいいのよ。前みたいに親父とか。後でいろいろ聞かせてよ。やれやれ。
はい、それではね、第6章かな、おそらくこれにて終了になると思います。で、ここで区切りがいいので、終了させていただきます。ご視聴ね、ありがとうございました。この続きもね、よろしかったら、ぜひ見てください。はい、それではね、島津でした。ご視聴ありがとうございます。失礼します。